はい、じゃあさあちゃん、はい、レッツゴー。はい、撮りながら行くぞ。持っていいよ。よし、テレビ塔行きます。はい、テレビ塔登ってないよね。登ってない、うん。はい、じゃあ今日は今から何するんですか。今から画像さんと撮影会。あら、撮影会。撮影会しちゃう、デートしちゃうの。あら、え、今日の服かわいい。めちゃくちゃかわいいです。え、朝ね、みんなですね、うん、高蔵さん選手権してる。どういう可愛いなって言うでしょ。可愛いだけじゃダメですかっていうオンエアじゃん。はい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 。もう可愛いだけじゃダメですかっていうのを一人一人交代で言って、はい、その後にみんなで可愛いなっていう。めちゃくちゃそれでさ、優勝した。優勝なのか、それは。見すぎて優勝した。なるほど。はい、ではただいまに行きましょう。東京の髪の毛いいしてもらった。めちゃくちゃ可愛いじゃないですか。あら、あらあら。はい、では、あ、ごめんなさい。ちなみに我々はこういうものがあります。え、すごい。もうチケットが買ってあります。何すごい、まだ2分しか経ってないよ。あっという間に時間が来てしまいます。今2時ん2時帰ってこれない説。20分なのでそうだね、いや11時までだね。はい、エクションエクション。すいません。はい、では今からどこに行くんですか。今から展望台。展望台です。展望台に行きます。見て、これもらった。そうだね、札幌といえば、いやもちろんテレビ塔、うん。札幌には見どころいろいろあるけれど、やっぱりテレビ塔らしいです。なるほど。名古屋もよく来るでしょ。実はですね、撮影会終わった。札幌の街って名古屋いいでしょ。え、おっいいなぁ。昨日ラーメン食べたの。ラーメン、やっぱ味噌ラーメン、醤油ラーメン。味噌ラーメン、うん、いいじゃないですか。ちゃんと大通り公園味噌ラーメン食べて、もうお腹いっぱいすぎて、みんな最高マークで、ちょっと高くなったテレビ通話。それで朝ごはん食べて、うん、私の朝ごはんは何だったでしょう。草がいっぱい。アサゲ。アサゲ、あのアサゲ。おみほ昼です。はい、じゃあ行きましょう。窓際へどうぞ。どこに行く。展望。展望。すごい、こっちにいる子は、うん、こっち。え、こっからもう見えるの。うん、そうそうそう。こっからファンの人見えるかな。すごい。今も動物園の建物の運営以外屋上に残っております。ちなみにみんなは真下にいます。手振ったら気づく。気づくかな。気づかなさそう。これ階段で登る、一緒に。え、その後足が多分壊れてしまうよ。そこからバンジージャンプして、あの支えてね。さあ、そこからバンジージャンプするから。高い、すごい、怖い。え、ここから落ちたらどうなる。死ぬ。もう、わお、さあここに立ってみよう。わお、おお、怖そう。やってごらん。はい、じゃあこちらを見てください。あら、かわいい。いいじゃん。
あら、かわいい。いいじゃん。はい、じゃあ向こう見てみよう。そう、滞在時間はね、そんなないからね。ちなみにこのそのまままっすぐ行って端っこまでが今オータムフェストをやってるお祭りやってるところです。そこが空いてるかな、多少は。うん、そこは映らないんじゃないかな。あ、映った。すごい。うん、昨日ライブやった西区はあっちです。すごい。ちょっと建物に邪魔されちゃってますが、実はちょっと怖い。え、実はちょっと怖い。さあ、怖くないよ。どちいかわシリーズ。じゃあ、ここいろいろあるな。あー、取れる、取れた。あ、くどむち、あら、はい、もうこれで一周一周です。うん、もうちょっと見たければ見るし、降りて写真でもいいし。降りて写真。OK、そうしましょう。いいもん。自撮りしなくていいの、そこで。あ、そこで。そう、別。じゃあエレベーター待ちながら自撮りしよう。で、はい、チケット持ってます。見てみきちゃん入ってるの。本当？よいしょ。テレビ塔の感想をください。めっちゃね、高くてね、うん、めっちゃ怖いと思ったけど、うん、さっちゃんは高さに強いので、うん、あんま怖くなかった。本当？じゃあ偉いってことで。そう、偉い。さっちゃん偉い。うん、偉い。怖いんだって。え？俺怖くないよ。俺怖くないよ。さらちゃん、さらちゃんがいなくなる方が可愛いな。怖いね。ずっと隣にいるよ。あら、上手。はい、じゃあ乗りましょう。乗れるかな。うん、今ね、52分。バキバキのスマホケース。バキバキ。なんで？なんでそんなに？北海道遠征の日に落としちゃった。ああ、それは辛い。綺麗だからママに電話して。うん。ママごめんなさい。ああ。ピーヨン、ピーヨンでしょ？あ、ちょうどエレベーター来てる。はい、乗ります。はい、よいしょ。じゃあ札幌ライブの感想。感想、めっちゃ遠いからあんまり来てくれないと思ったけど、めっちゃ来てくれて嬉しかった。じゃあナッピも来てくれたよ。なぜかエレベーターって静かになる。
もうバッチリじゃないかな時間的には。うん、札幌楽しかった？え、めっちゃ楽しかった。また来たいの？そうだね。だからまた連れてきて。なんと。いいね。じゃあここで、ここで撮るとあれだな。こっちで街を撮ればいいんだな。うん。よし、じゃあ写真撮るぞ。はい、撮ります。さすが上手だな。オッケー。アイドルになってから、うん、自撮りの撮り方を学びました。今日の服かわいい？全部かわいい。本当？うん。やった。今日のメイクめっちゃ頑張ったの。探し探し。はい。どうぞ。ありがとう。やりました。やったぜ。ほら、ここに後ろにもあるはず。くるり。あら。北海道は寒い。寒いね。え、そう、めっちゃ寒かった。寒いっしょ。なんかクレレッコさん、うん、うんうんうん、になんか裏着物のやつ持ってきた方がいいよって言われてね。ちゃんと、そんな寒いのかなとか思いながら持ってきたら大正解だった。そうだよ、寒いんだよ今。頑張って温めてるからね。冬のチェキはあれだって、ここがダメらしい。そうなの？そう。あー、そうかそうか。冷えないか、冷えちゃう。頑張って温めよう。え、くっついちゃった。うん、いや、あ、できました。はい、オッケー、ありがとう。ありがとう。じゃあまた帰ってもらうところで、じゃあ、うん、札幌の感想、北海道遠征の感想お願いします。北海道遠征の感想はめっちゃ楽しかったし、なんか遠いからあまり来てくれないかなとか思っちゃったけど、みんなスターチューのこと信じて来てくれたので嬉しかったし、美味しいものもいっぱい食べれたのでめっちゃ満足しました。だからもうちょっと北海道にはいたいけど、またみんなが連れてきてくれるって信じて、あの、今日トヨタに帰っちゃうから、また北海道の人はトヨタに来てさらに会いに来てほしいし、北海道遠征に来てくれた人はまた北海道でまた会いたいし、いっぱい他の遠征にも来てほしいし、トヨタにも美味しい食べ物屋さんがあるので来てください。はい、オッケー、ありがとう。